猫パンチ。実はガチの格闘技。その威力、驚愕の事実。猫のパンチは時速50キロ。プロボクサーより速い。さらに衝撃のデータがある。パンチの加速は重力の4倍。一瞬で相手の目を狙う。まさに暗殺者の動き。猫同士の喧嘩は命がけ。でも、飼い主には優しい。爪を隠して叩く猫パンチ。あれ、実は愛の証。遊ぼうよのサイン。本気なら、あなたの腕、一瞬でズタズタになる。たまに空振りするのも、わざと手加減してる証拠。あなたの猫は、優しい天才。自パンチされたら、手加減ありがとうと言おう。猫の愛、深すぎませんか。